七面鳥を背後に従え、ウサギの足を棒に結わえ、鳥をカゴに置いた、年を取った男性が、着飾った若い女性に、おんどりを差し出します。17世紀オランダの芸術家、ハブリエル・メツーが、1662年に描いた、鳥売りの男。白い薄物と、白い毛皮付きの赤い上着を身につけた、立派な身なりの女性は、娼婦であるとも考えられています。もしそうなら、鳥売りの女を描いた作品の場合と同様に、老人が鳥を差し出す行為は、男女の関係を結ぼうという男の提案を象徴しているのでしょう。しかし、老人は膝のところに穴が開いた、あまりにみすぼらしい姿です。これは、16世紀に繰り返し描かれた、不釣り合いなカップルの表現の伝統を継承し、男女の年齢や経済力の格差を強調した結果なのかもしれません。